戦争で亡くなられた方たちが聴きたいと思うような曲を、探して、選曲いたしました。今生きている亡くなられた方たちが聴きたいと思う音楽だけではなくて、今生きている私たちがその戦争の悲惨さを忘れずに、そして、平和な、現在を幸せだと思えるような、そんな音楽にしたいと思っております。フルートの音っていうの、音色というのが、割とこの人の肉声に近いというか、心に通じやすいもの、性質を持っていると思うんですね。ですから、その音楽の良さというのを感じていただくと同時に、平和の、ありがたさというか大切さというものが伝わればと思います。この場所はですね、茨城大学の住む目の前なんですけれども、この大学の前身というのはかつてはその日本陸軍の軍事施設だったということで、終戦までは、今大学生が毎日通ってますけれども、それと全く同じような世代の人たちがこの戦争のためにここに集まったという場所でした、ね。そういうことを考えて、今こうやって終戦70年になりますけれども、少しでもこの国のために尽くした人たちのその辛い思いとかを、私たちも二度と繰り返しませんという誓いを込めて、戦没者の追悼をしたいと考えました。